おとといから高松港で一般公開されているエトピリカです。北方領土問題の平和的な解決のため、北海道の根室市と北方四島の交流事業などで使われています。一般公開では船内の見学ができるほか、元島民の子孫の話が聞けるコーナーも設けられました。またパネル展示では北方四島の風土や領土問題の歴史などを伝えていました。まずは、どういう問題なのかということを知っていただくということが大切だなと思ってまして、日本の立場というものを、考えるきっかけになっていただければいいかなと。訪れた家族連れらは北方領土問題への関心を深めていました。